かんやこ。まだ入ってるか。ピーってなるからいいよこれ。うるせえか。豆腐切れてんのこれ。うん。切れてる。団子がいいね。いいっしょ。ああ、目が痛い。あ、豆腐うまい。目が痛いな。やっぱり牡蠣入れるの忘れた。もういいか。とりあまだ牡蠣あったの？えずもう一パック。ああ、そうなんだ。焼いてくるか。牡蠣鍋もうまいけどな。うん。うまい。何個入れたんこれ。何？元4個入れた。4個入れた。やっぱちょうどいいな。なんか入れた感じすげえ少ない感じしたからさ。ちょろっとしか入ってないから。あ、そう。やっぱよくできてる。腰はどうかな。うるせえな。朝までなんねえべな。オールナイト。こんなとこに教習所いんの？油揚げよお前。うまい。キノコは入れると味が出るな。だしが。キャンプだとずーっと飲んだり食ったりしたな。この鍋だってもう30年選手だよ。あ、そう。うん。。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 。
ヒロシもこういうの愛用してて、とうとう穴が開いちゃって買い替えたよね。すごいよ、穴が開くまで使うってすごいよね。真っ黒だったもんな。出るな。鼻炎？鼻炎じゃない。ずっと鼻炎で。鼻炎？1日あれだな。ファンキーやるみたい。あ、そうなんだ。簡単から。400名様に特別プレゼントがあるみたい。あ、そうなの。お年玉。T シャツ？いや、わかんない。応募できるからいつでも。最近また呼ばれなくなっちゃったな。最近ステッカー来ないな。送るやつが増えたんでしょ。増えてる。コロナで確かに増えてんだけどさ。なんだよな、最近な。ピザ終わっちゃったかな。ラーメン。うるせえな。響くな。超硬いってことでしょ、それ。硬い木だよね。ああ、そうなんだよ、多分。カシの木じゃね硬いよ。だから家具に使うぐらいでも硬いよ。薪は昼間のうちに割っとかないとダメだな。朝4時ぐらいから。ダメだべ。まだ6時半だろ。ご飯食えよ、ご飯。
どこ行ったご飯ご飯あるあんの？あ、入れた、保温してあんの？うんしてある。あったかい。食べるよ。うまそうじゃん。だってうまいべ。何の音で？やっと今日市場終わりか。乗らねえか。いや乗るっしょ。これ。乗る。乗る。上手に避けたよ。酒飲むからあんまり食わねえけど、ヒロシはすげえ食うんだよね。飲まねえ。あいつ酒飲まないからね。うるせえなそれ。おにぎりにしろおにぎり。いや何回もトイレで起きそうだな。あ、裏でいいか。裏で十分だよ。そうやね。おー、うまそうだな。いちごでちょうどいいよ。食べろよ。いやいや、いいよ。俺はこれで食べるから。あ、あっためた。いいね。うまい。ご飯。うまい。うまい。ちょっと待って。鍋取んないと鍋。チャーハン作る？あれこれ何で作ったっけ？あ、これ作ったのか。チャーハンもできるね。チャーハン餃子。餃子あるから。餃子いいね。餃子ある。すくえるかな？すくえた。うるせえ。雰囲気が台無しなんだよ。いいな。誰？もういいべ。そろそろ。もう終わりだべ。何？雲すごいね。雲多いんだよ。月は出てんだけどね。うまい。酒。仲いいよ。いいでしょ。俺も一個あるけど。満タンにしといてもいいんだよ別に。
何回でも沸かせればいいよ、そうで一回沸いたやつは沸きやすいからね。そう来た来たよ5時間そう。ああ行った人かもあ貼っといてあ5時間は車出入り禁止だよな。あこの人じゃないの。あ分かんない今はチェックインまさか。いやありえるよここに来たりして嫌だな。岡村でしょ旅猿あれ違うな私の旅猿だったらありえるやるかもしれない。うんいや運転の感じは違うな。今からテント設置って言ったらどうするんだろうね。じゃあだからライトつけてほら車のライト、できるよいやできるけど嫌だよ。嫌だ同じでそんなことやられたら。手伝うよ手伝うどしか可愛い奥さんだったよね。手伝う今寝ても起きちゃうよな絶対3時ぐらいに、間違いない10時はなみんな焚き火どうすんだろうね。消灯の時っていやそのままでしょだよね。何もしないよしようがないもんね。火は無理だよこれぐらいの状態だよな。火がだから出てない状態でね潤ってるぐらい、これぐらいのとこだったね。ほら来たよマジどここれ何番とかもわかんないじゃない。いやわかんないでしょ聞いてよ行っちゃった大丈夫大丈夫行っちゃったじゃあ分かった向こう行ってああ誰か来てるかもしれないしねうんやだなこんな時間に来たら。いいけどやかましいよこんな時間に来て。大変だよ目障りだよ。セクシー女優だったらどうする鹿児島やったらいいけどさ。いやそれは嫌だわねあれ気持ち悪いもん2人ともあれ一番嫌だ鹿児島セクシー女優セクシー女優って AV 女優だからテントに寝れるかなお前テレビ何がテレビ見る言ったら YouTube みたいな携帯で。
買った宝くじ。買わないよ。え？買わないよ。なんて当たんねえもんだ買ってるから一応買うでしょ、一応。って。いや俺は買って当たった人にすがるんだよ。なんてなんだよ、よかったね。一応当たって買うんで。てか忘れてたよ、そんなことも。マジで？うん。そうだよね。年末ジャンボだよね。そんな季節なんだよ。そうね。宝くじ売ってるようなとこ行かねえもんな。見れば思い出すかもしれないけどさ。ジョイフルに売ってるしまたねえんだよ。な。何の音？雨？嘘？え？雨だな。雨だ。まさかの雨？来た？早いな。嘘でしょ。これ全然わかんない、こうは。木の下だから。あ、またやっちゃった。あ、降ってる。降ってる。マジか。こうえ？雨はそんなにね。